青年会議所はこの町をより楽しい町にする、そして住みやすい町にする、簡単に言いますとそんなような活動をしている団体でございます。そして今日、皆様集まっていただきましたけれども、ギネスということにチャレンジをする、そういう気持ちが非常に大切ということで今回企画をさせていただきました。皆さん、この人は誰だか分かるかな。では中丸くん、去年、テレビでもやっていた名田幸村だと思います。けん玉も健康にとってもいいんですが、これは月石といって、畑を耕す月という道具に石を吊るして、大道さんが若い時畑仕事に行く間それを持って足腰を鍛えたと言われています。10球の技はまず大空お願いします。はい、始めます。はい、大空を乗せるとこれで10球になります。皆さんね、今日乗せていただく、大空というのは10球の、ね、車になります。はい、それでは次小空いきます。はい、ありがとうございます。さあ続いてこれで8球になります。はじめ、はい、ありがとうございます。それでは、はい、はじめ、はい、ありがとうございます。もう一度、はい、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。さあ、スタート。はい、どうぞ。はい。はい、ありがとうございます。ギネス記念日は自分の番号の場所以外では受けることができません。これから皆さんが挑戦なさるギネス世界記録の正式名称、名前ですね、英語では The most people catching a kendama ball on a cup、 日本語で同時にけん玉を皿でキャッチした最多人数というものです。今現在の記録というものは実はございません。その代わり超えなくてはならない標準記録という数字を設けております。それが250名です。本日250名の人がけん玉の大皿キャッチを成功させる必要があります。次の確認をいたします。番号のご確認を今一度お願いいたします。本日同時にキャッチをした、お皿でキャッチをした、最多人数超えなくてはならない標準記録は250人となっております。ここの挑戦会場で同時にけん玉の皿でキャッチをした成功した人数は226名で、残念ながら標準記録を下回ってしまい、1回目の挑戦は成功とはなりませんでした。はい、それでは2回目の挑戦となります。皆さんご準備ください。 The most people catching a kendama ball on a cup、 2回目の本番です。けん玉を片手でお持ちください。3, 2, 1, go!
キャッチした最多人数、超えなくてはならない標準記録250人です。参加者総数から失敗した人の数を差し引いた結果は246人です。他の技とかいっぱいあったから、その技には挑戦したいと思います。